輪島大会2連勝おめでとうございます。お気持ちをお聞かせください。先週に敗というところから始まって、ちょっとチームも落ちてるのかなと思ったんだけど、全然そんなことなくて、チームみんな誰一人暗い顔をしている人がいなく、今週のこの大会に臨めて2連勝できたのはすごく良かったです、はい、ありがとうございます。飯田選手の得意としているプレー、また今日の出来はいかがでしたか？得意としているプレーは、速いスパイクとアグレッシブなディグで、今日良かったことは劣勢の場面であったんですけど、転びながらのスパイクなど、そういうプレーが流れをこっちに持ってったのかなと思います、はい。来場されたファンへ一言お願いいたします。この遠いところはるばる来てくれたファンの方々、それとも近い方もいるんだろうけど、来てくれたことに感謝したいです。ありがとうございます。最後に VTV をご覧のファンの皆様へ一言お願いいたします。はい、はい、いつも応援ありがとうございます。残念ながら来れなかったと思うんですけど、こうやって見てくれるだけで、そして SNS で見たよなどいつもつぶやいてくれてるおかげで頑張れてます。見逃し配信で見てくれてるファンもいるということで本当に嬉しいです。ぜひ次は会場に応援に来てください。ありがとうございました。ありがとうございました。